来ましたね。お前、おい、ベガルタってのはどこにいるんだ。おい、静かに、もう少しで現れます。今、近づいてきています。何？こいつが欅を飲み込んだんだな。はい、そうです。死ね。あ、仕上がれ。行くぜ。おい、やってやるぜ。頑張るね。覚悟しな。せい、空間層を譲らない。天下の層を譲らない。ずっと奥義甲冑割り。うん、ほらよ。天下の層を譲らない。ほらよ。とどめだ。ハチノスだ。とどめだ。天下の層絆舞。奥義甲冑割り。回復してやがる。くそ、消えやがった。何なんだあのモンスターは。長谷尾さん。あ、これは欅の声。ネットスラムの端末に行ってください。端末でベガルタのデータを検索してください。今のままではこの怪物は倒せない。お願いします。声が消えた。兄の言葉に従ってください。きっと何か意味があるはずです。ネットスラムのブリッジに行って端末を調べれば。長谷尾さん、端末を。長谷尾さん、あれ、あなた長谷尾さんですよね。見りゃわかんだろうが。あ、すみません、顔を覚えるのが苦手なもので。それでは長谷尾さん、兄のことお願いします。変なやつ。いや、あいつのことはともかく、ネットスラムの端末に何かがあるのか。ネットスラムのブリッジに行って端末を調べてみよう。静かに。ちょうどいいタイミングです。奴が来ます。
相手は俺だぜ。行くぜ。おい、武将ハヤブサ落とし。今日ダメだ。現場大車輪主要儀重装甲破り。ほらよ、とどめだ。ほらよ、冒険大車輪とどめだ。死のすだ。天魔大車輪、天撃冒険大車輪、天魔大車輪、とどめだ。やってやるぜ。よーし。せい、ツンツン、とどめだ。主要儀重装甲を破り。我が
なる斬首。奇襲の宝珠。とどめだ。束縛しろ。落ちろ。熾烈なる斬首。これが真のトライエッジだ。爆弾の飛翔。また神の裁き。か、死とどめだ。剣撃。熾烈なる砲丸。この程度なら問題ねえ。プログラムで弱ってるはずなのに。実際に戦ってみて分かった。奴はザワールドの崩壊に呼応してパワーを増大させているようだ。何？それに見ろ、崩れ散っていく世界をつなぎ止めようとする意志の現れなのか。奴は使用外の存在を吸収して取り込む性質を持っているらしい。ネットスラムを破壊し、お前を何度も襲ったのはそのためだ。中途半端な攻撃は奴にパワーを与えるだけだ。そうかよ。それじゃあ半端じゃねえ攻撃を仕掛けるしかねえってことだな。オーバー。同時にぶちかますとするか。何？なるほど、確かにお前ならできるな。発想の力をすべて食らったお前なら、いいだろう。呼吸はお前に合わせる。来い、来いよ。俺たちはここにいる。
Let's go.
そこだ。そこだ。そこだ。ワールドに刻んできた思いの全てをこの一撃に！